も、引きた方です。よろしくお願いします。皆さん、風邪とか花粉とか大丈夫ですか？なんか変なね、胃腸炎が流行ってたりするなんて言いますから気をつけてくださいね。私、ちょっと花粉がね、ちょっとね、ありましてね、ただ花粉、症が強めの人っていうのは、体が若い証拠らしいですね。体が若いから免疫力が強く出ちゃって、花粉を思った以上に攻撃してしまう。思った以上に人を攻撃してしまうっていうことで言うとね、駅とかで混雑してる時とかになんかこう、自分が行きたい方向に行けないがためになんかこう、すごい舌打ちとかしてくる人いますよね。ああいう人、市役所でたらい回しにされたらいいのに、アクション